はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。今日は昼のソフトバンク戦ですね。ではここからやっていきましょう。涌井が絶好調だな。これいけるか。QVC マリンフィールドです。さあホーム戦。おっとやっぱり1点は入れられるか。涌井これナックルカーブなんだよね、ウルフ確か。ほら初球決まってストライク。ぐらいまずは見送りました。これカットボール。これどう。これはボール。カウントはボール1ストライク。これもカットボールか。これ投げました。ボール。おおちょっとこれは外れます。カウントは2ボール1ストライク。感じましたけど。たこれどう。打ちました。いくか、いくか、いったギリギリ。よし10号ワークイ頼むぞ。同点にまで来たんだから抑えてくれよ。よーし4番の一振りで同点。カットボールをカーブ。イエーイ。おっと点取ってくれたけど点取られてる。扇の回でまたカットボール。ボール第2球クルカーブはなちょっと無理だな。ボール慎重に攻めてきます。カットボール狙いか。通信もね確か持ってるんだよねこいつ。ストレートでウエストしてきた結局。おでも取られては取り返しっていう展開だな。ボール第2球カットボールか。ちょっと今のは打てないな。第3球これは出るっしょ。カットボールはボール。カウントは2ボール1ストライク。第4球を投げた見送ってボール。したけどカウントは3ボール1ストライク。意外にフォアボールが多い。ボールフォアボール。ウルフよしよしよし。ウルフ降板。7回の裏1点差だけど第9これどう。フォークボール捉えた。伸びた。オッケー。おまだ枠いるな。投げてる。第11号ソロホームラン。今日これが2本目。よし6対4素晴らしい一発が出ました。フォークボールを捉えた。オッケーレフトスタンド。危ねえ。本当危ねえ。1点差で逃げ切りました。オッケー本日のヒーロー。本当に今日は大活躍でした。2ホームラン。ご覧いただきました一戦は6。これ涌井勝利投手でしょう。俺のおかげ。おお3勝1敗。松永さんがセーブ上げてんな。いやーただ点は取られますね。やっぱり全打席ホームラン。そっかホームランかフォアボールだったか。肩が上がった。今は自宅にいるんで自宅にいるときはデートをしましょう。夜か。どこに行こうかな。夜とかに食事に行きたいよね。夜の海辺、夜の公園とか怪しいしどう考えても。うん。ただな前回食事に行ったからな。同じところに行くと多分前回も同じでしたよねみたいなこと言われそうだから街に行こう。普通に買い物。椅子。同じだな。イグアナ。コート30万円。買ってあげるよ。今4月だけどね。4月はまだコート着るっけ。ちょっとわかんないな。また今度。うん。多分いい感じですね。まあ、今回評価が見れるのが。いいかな。今回っていうかマイライフは毎回そうだけど練習か。寝とこう。枕壊れちゃいましたからね。買わないと。そういえば MVP セリーグ編か。バレンティーノみんな大体10本前後かホームランは。
今日はまた昼がフリーなんで、じゃあもうどんどんデートしていきましょう。星4つか今。今日はどうしたんですか？あ、遊園地がある。遊園地行こう。遊園地、遊園地ですか？いいですけどこれなんかさ、喜んでるんだか微妙な反応なのかちょっとわかんない。結構混んでるね。あ、あれ、ヤシロマヤ、マジか、見つかったマジ、お、隣のやつって野球選手じゃん。誰知らない。嘘、知らないの観覧車に逃げ込んだ。なるほど、彼女を見続ける、隣に座る何それ、隣に座っちゃおうっと。えへ、え、え、その急に移動すると危ないですよ何、怒られてんのこれ。いい景色でしたね、また来たいですね。おお、許可上がった。いやー、なんか言葉だけだとちょっとこいつわかんねえな反応が。女の子の心はわからん。というところでオリックス戦ですね。首位か。ただうちも調子はいいぞ今。QVC マリンフィールドです。2階の。おっと、ランタ投手。第9。めっちゃ燃えてる。これはただ低めの高速スライダー。やばい、スーパーサイヤ人になってる。第2球。あーっと、ちょっと首を遅れてしまった。しかしこれはライトフライ、スーパーサイヤ人にやられたな。おっと、試合は動かないなんでこいつずっとスーパーサイヤ人になってるの。これない。あー、ちょっとあれか。取りました。これで2アウト、ランナーありません。1点取られて、1点取られて、1点取られて。ちょっと待て、田中って、田中ってもしやマー君のこと戻ってきたとか言ってたからななぜか。158キロ、スプリット6、高速スライダー4、シュート2、コントロール A、スタミナ S バケモンだ、マジバケモンだこいつ。あれは見れるのかな。あ、見れるな、特殊能力対ピンチ A、 打たれ強さ B、 伸び B、 調子安定、キレ、逃げ玉、尻上がり、脱三振、牽制、打球反応、勝ち運、投手無理っすマジ無理っす。第9、これはただスライダーボール、マジか。第2球、半端ねえな。どう、打ちました。ダメだ、ライトフライ、飛距離は出ていません。ライト取りました。これでワンアウト。9回完投させられるな。しかもノーヒットだし。投げました。高めの高速スライダー、148キロで曲がってくるのか。投げました。おー、シュートは外角高め、ここはよく選びました。カウンター2ボール。ちょっと燃えすぎだろこいつ。投げました。どうだ、よし、一死に食いた。いった、オッケー、入ったホームラン。第12号ソロホームラン。スタンドへ突き刺さった。狙っていたでしょうか。完璧に捉えました。3対2か。ただ頼む、チームメイトを迎えます。シュートを狙った。オッケーまあダメだな。見事な完投勝利です。完投か。1点差に届かず敗れました。さて今日のヒーローは見事完投勝利を収めた田中マジかこいつ。本当に今日は大活躍でしたうちのチームに欲しい。ご覧いただきましたように3対2マリーン。いやずっと金子千尋がな脅威だったけど、松坂もそういや戻ってきたとか言ってたかんなどんな能力なのか知んないけど。いやちょっと無理でしょう。いや止められたね連勝。MVP西田中出た三上。おお、
そうか、ちょっと他のチーム投手陣を見てみよう。どうやって見るんだっけ。全記録パリーグだな。まあちょっと入れ替えもありましたからね。ここら辺は変わってないのかな。あれなんかホークスが松坂じゃなかったっけ。なんか忘れちゃったな。金子千尋は相変わらずだな。田中もいるんだ。そういえばやばいなこのチーム。あ、井川って井川か。こんな感じか。木山木斎藤って2人いるんだ。あとはこれがうちのマリーンズだろう。枠に防御力半端、防御率半端ねえな。5点も取られんのか。点取られてるかな。マルゼとか10点台だし。あ、松坂セーブだ。普通にセーブに戻ってる。シュート回転結構能力は微妙ですね。まあそりゃそうか。だから戻ってきたんだもん。楽天ハルケンボールとかな。あー、こんなもんか。うん、オッケー。まあマー君ですね、やっぱり脅威は。というところで、よし、じゃあどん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 デートしていきましょう。結構評価上がってんな。どこで告白すればいいんだ。ちょっとまあ昼なんで、海っていうのもなあれだから公園に行きましょう。無難に。いい天気でよかったです。そうだな。一番無難だな。今日はってこれ毎日誘ってっかんね。夜のオリックス戦と出たー、金子千尋。QVC マリンフィールドです。マリンフィールドだからな。とか思ってたらもう2点取られてるし、すでに第9投げた。これはボールスラーボール。第2球これは入ってくるか。入ってきたな。ストライク。4球しなかったかな。投げた、ボール。これはわずかに高いか。カウントは2ボール1ストライク。これが何狙い目。投げた、ボール。はっきりしたボール球。カウントは3ボール1ストライクです。さあ、5球は5球目。カットボール。打った、強い当たり。これはさらに伸びていく。ツーベースか。あれ、いけるか。いけねえし。普通のヒットだし、なかなかいい方してますね。マリーンズ角中さんがいる。なんとかしたい。第9投げました。内角外れてもバッターよく見ました。お、走った。キャッチャー2塁送球間に合うか。これは送球がそれて助かったな。盗塁成功です。振らない。今シーズン初盗塁を決めました。あ、初盗塁なんだ。第3球をカットボール。あー、正面に飛んじゃったな。ボールはライナーでセンターへ。掴みました。これで2アウト。ランナーは2塁変わりません。さあどうだ。ここで一発が出れば。一発が出ました。初球出ない。セカンドライナー。これで2アウト。ランナーは1塁。うおー、点取られた。第9どうだ。これは上げました。打った、これは強烈。強烈。打球はそのまま伸びていかない。フェンスか。ダイレクトフェンスに当たった。センター交代。なかなかいかないですね。ツーベースヒット。とりあえず8対2って。全然ダメじゃん。悔しい敗戦です。さて本日の、ちょっと今オリックスがかなりやばいですね。4の2か。え、チャンスダメージしたっけ。
ファンが一気に減った。おっと、さよならバットがなくなった。はい、というところでちょっとオリックスマー君が入ってかなりやばい感じになりましたね。そしてさよならバットも折れてしまったっていうところで、今回はこれで終了したいと思います。